はい、皆さんこんにちは。宇津木拓真です。今回はですね、頑張る皆さんに直前期最後の応援メッセージとなります。どうぞよろしくお願いいたします。私の方からはですね、午後卓一式の最後の詰めと題しまして、ちょっと出題予想とかも含めながらお話と皆さんに応援メッセージですね、させていただきます。ではまずですね、最後の詰めの学習法からいきましょう。午後卓一式なんですけれど、まず民事手続き系科目ですね。で、まず民事訴訟法なんですけれども、まあ、証拠については毎年1問出されますので、必ず最終チェックをしておきましょう。で、他のところについても、わりかし条文知識とか問われやすいので、網羅的に条文とかを読んでおくと、少し安心かなというふうに思います。では、民事執行法なんですけれども、結構ですね、これ出題範囲が膨大なので、これ絞り込みが必要なわけですよね。で、絞り込みのツールとしては過去問でも構いません。しっかりとですね、メリハリをつけてやっていきましょう。で、出題予想としては不動産強制競売あたりですね、そこのところをしっかりと詰めておいてください。で、民事保全法なんですが、これは翻ってですね、民事執行法と比べれば学習範囲がものすごく狭いので、的を絞ることはお勧めしません。というのも本試験もですね、総合問題という形でよく出されますので、的を絞るのではなくて、全般的にテキストや条文を読んでおくことを最後に意識しておいてください。で、供託法なんですけれども、これはですね、もう三本柱があるわけですよね。何だったかっていうと、弁済供託、払い渡し手続き、執行供託ですね。この三本柱をまず徹底的に固めちゃいましょう。残された時間でも十分間に合いますので、ここは、ガッツであります。では、司法書士法ですけれども、これもですね、毎年出されるのは大体決まっておりまして、司法書士法人とですね、司法書士の業務ですよね。で、ここも残された時間で何やるって言ったらこの2つになりますので、最終チェックですね、必ずするようにしておいてください。では、続いて登記法に行きましょう。不動産登記法からなんですけれども、まずはですね、不動産登記法っていうのは、一問一問ですね、多くの知識があらゆる角度から聞かれる傾向にありますので、あんまり的を絞るのではなくて、皆さんお手持ちのテキスト等で、横断の比較表なんかがあると思うんですよね。で、そこでしっかりと横断的に知識を整理することを最後に心がけてください。で、結構差がつきやすいのが総論分野になります。不動産登記法は総論分野と各論分野に分かれますけれども、総論分野のところが差がつきやすいので、最後、先ほど今お話ししましたように、比較表のところですよね。そこを使ってしっかりと詰め込んでおきましょう。あとは、共通式にもちょっと関係はあるんですが、相続による登記ですね。相続に関する登記については、やっぱり共通式でも題材として出題されやすいですし、卓一式でも毎年のように出されるところになります。で、実務上も非常に重要ですから、相続による登記、最後の最後、詰めておきましょう。では、商業登記法なんですけれども、まず商業登記法については結構出される分野っていうのは固まっているんですよね。で、それは今画面にも出しておりますけれども、まあ、設立であったりとか募集株式の発行、組織再編、持ち分会社、一般社団、財団あたりですよね。で、ここら辺やっぱり硬いところになりますので、まず出されやすいところを最後に詰めて、で、それが終わったらちょっとやり残したところをやるっていうふうに心がけていただければというふうに思います。で、共通式の問題とぜひリンクをして、不動産登記もそうなんですが、卓一式と共通式のところをリンクさせて学習するのを最後までやってください。特に商業登記法については、役員に関する登記がですね、これ共通式だとどんな問題でも出ます。で、卓一式でもよく出されます。なので、最後の最後まで役員に関する登記は、まあ自分は役員については結構できるぞっていう自信をつけるために、まあ最後まで時間をとって学習をしていただければというふうに思います。以上がですね、最後の詰めの学習法ですね。で、ここからはですね、私から最後の応援メッセージになるんですが、まあぜひですね、皆さん意識をしていただきたいのが、もう将来のことも過去のことも考えないということですよね。今本試験が目前に迫ってきて、どうでしょう？結構不安じゃないですか？で、かえってやる気がなくなっちゃったりとか、夜寝れなくなっちゃったりとか、
まあ、そういったことが往々にして起こります。で、その時にですね、将来のことを考える、先のことを考えちゃうと、結構不安が増すばかりなんですよね。で、昔のこと、過去のことを考えると、これまた、なんであの時勉強しなかったのっていうふうに自分を責めてしまう方が多いです。しかし、時間はもう戻ってこないで、刻一刻一刻と進んでるわけですから、今ある目の前のことに一つ一つ神経を集中させる。これにつきます。で、これは、本試験会場ですね。本試験当日でも必ず役に立ちます。本試験会場に行った時にですね、あたふたするのではなくて、大丈夫かな大丈夫かなじゃなくて、もう目の前の問題に解くことだけに集中する。合否は意識しないということが私の最大のおすすめであります。合格っていうのは絶対後からついてくるものですから、もう最後の最後1分1秒まで絶対に1点でも多くもぎ取るんだぞというふうにガッツを入れて諦めずにやってみてください。そうすれば必ずいい結果が来ると思います。で、皆さんの合格を心よりお祈りしておりますし、合格祝賀会で美味しいお酒をですね、いっぱい皆さんと飲みたいと思います。ぜひ残された時間、わずかかもしれませんが、最後まで諦めずやってください。それでは私からのメッセージは以上となります。ありがとうございました。